お話しできるお友達がいて幸せです。なかなか通じない話が芽を出し葉を出し花が咲くように色づいていく。毎回が想像。ありがたやありがたや。お話しできるお友達がいて幸せです。なかなか通じない話が芽を出し葉を出し花が咲くように色づいていく。毎回が想像。ありがたやありがたや。お話しできるお友達がいて幸せです。なかなか通じない話が芽を出し葉を出し花が咲くように色づいていく。毎回が想像。ありがたや